はい、おはようございます。速稼塾の久保です。住宅政策金融公庫、まあ、いわゆる公庫というところにね、融資のご相談に行かれる方いると思うんですよ。こういう時期ですからね。まずはホームページから書類をね、必要な書類を調べて、その必要な書類をこちらで作って、決算書とかもいると思いますしね、それをまとめてレターパックなどで郵送しましょう。で、必要な書類が郵送できたら、その後電話がかかってきます。1週間前後くらいでかかってくると思いますけども、電話がかかってきて、面談日と面談に必要なものをね、教えてくれますんで、面談に必要なものを揃えて、面談に行くということでございます。でね、結構面談って怖いものでも何でもなくって、とってもね、丁寧にいろいろとお話ができます。自分の困った状況とかね、これからの見通しですとか、まあお金を借りるわけですから、返せる当てがないとね、いけないと思うんですよ。まあ安倍総理はね、無利子無担保でみたいなこと言われてましたけども、そうは言っても貸し付けの担当者としては一定の責任がありますので、丁寧にね、いろいろと聞き取ってくださいますし、それからね、自分の希望の額そのものが丸々っと借りれるわけではないですから、まあ時にはね、0円だったり、時には半分だったり3分の1だとかあると思いますけども、それはね、担当者の方が意地悪をしているわけでも何でもないですし、正確に判断して、返済に苦しむことがないように考えてくださっているところもあると思うんですよ。まあ、ですんでね、善意を持って当たっていきたいなというところもありますし、やっぱり自分の思いの丈をね、正確に伝えていかないといけないんで、これを機会に自分の事業が何だったのかなってことを見直すいい機会にもなると思うんですよ。で、肝心なことなんですけども、やっぱりね、敬意を持って接していきたいなと思うんですよね。最初にレターパックでお手紙を送るときも、きちんと作業がね、今大変な中でやってくださってますんで、ねぎらいの一文を書いておくとか、自分の状況とかをね、本当にこうズルはしてないんですよってこともしっかりと主張するべきですし、今までずっと会計をつけてきたんで、書類はいくらでも揃えられますよってこととかね、あと自分の事業の展望とか、今の本当困った状況とかっていうのを素直に伝えていけばいいんじゃないかなと思います。まあ、どこまで言っても私たちは人と人でやってますんで、そんなね、悪意を向けるようなものは何もないと思うんですよ。やっぱ腹を割ってと言いますかね、向かっていけばいいんではないかなと思います。そして残念ながらね、融資がちょっと実行されなかった方、いまいちだったって方は、もう一回書類を整えてトライすることもできると思いますんでね、本気度を伝えていくことだけだと思うんですよ。で、私もまだね、面談行かせてもらって、連絡をまたしますねっていうことだったんで、融資が実行されたわけでもね、約束されたわけでも何でもないんですけども、ただね、できることはやったかなっていう、その繰り返しで事業って成り立ってますから、できることを精一杯やっていけばいいんじゃないかなと思っております。またね、皆さんからも高校さんこうだったよとかね、自分は高校さんに行く前に消費者金融に行っちゃったみたいなことあると思うんでね、お金の借り方っていうのもあると思いますから、皆さんと一緒にそういうところもね、一緒に勉強していければいいなと思っております。これからもよろしくお願いします。